lembra que também olha pra ti precisa assim pode não ficar nada muito bom, muito bem ao vai andar como para começar coisa recente onde motivo todo bom a força passa para mesmo desacato jogo de cena como canção é passado mas é você no final quando corre não dá é saindo um poucoブラジル・サンパウロでウェブデザインを始めて20年間、一つはそのサンパウロでサンバを始めて20年間、もう一つはサンパウロとブラジルを行き来していて、ブラジルアマゾンに行く機会が多くなって、そこで美味しい黒胡椒に出会って自分で手摘みをして持って帰ってきているという最高に新鮮な黒胡椒を輸入販売するというこの3つの仕事をしています。ウェブとウェブサンバ胡椒でやってきてるんですが、サンバの方は去年北海道ブラジル100年を移住した記念イベントでサンパウロの記念式典で100年を記念するサンバをプレゼントするというサンパウロの式典で歌ったり、その CD を600枚クラウドファンディングでサンパウロに届けたり、あと札幌すすきのサンバカーニバルの楽曲提供や300人の全6チームのサンバの振り付けを担当してなりなど、なんかサンバ大好きで頑張っています。今日はその黒胡椒とあと CD とあと本当にちょびっとだけになりました 88% のローピュアチョコレートというのを持ってきてますので、それは試食もできますので、よかったら覗きにお話にしに来てください。自己紹介でした。そして今年はコロナでアマゾン行けないんですけども、ブラジルもすごく
しくて、ミュージシャンは本当に演奏の機会がなくなったので生活の糧がなくなってて、厳しい状況なんですけれども、今年は「行こう北海道」というサンバの曲を使ってサンバリレーをするという企画で文化庁様からご予算をいただきましてそんなサンバリレープロジェクト、北海道サンバで元気にするというプロジェクトに挑戦してみまして、今ブラジルレコーディングが終わって札幌レコーディングに来週から入るというようなことをやっています。またそれが来月あたりからまた北海道のサンバを盛り上げるビデオやいろんな活動をお届けできるかなと思っています。話をしちゃったけども、次の曲は、ブラジルの音楽で映画音楽で一番有名な曲だと思います。カーニバルの朝、マニャンデカーナバという曲を演奏します。この曲は本当にギリシャ神話が元になっていて、フランス版とあと2000年ぐらいに作られてブラジル版が2つ出てるんですけれども、ブラジル版の方は本当にスラム街の恐ろしいことをうまく書かれていて、フランス版はギリシャ神話だとにすごくなんか幻想的な話なんですけど、